みほとけチャンネル。はい、始まりました。みほとけチャンネルで鎌倉国宝館をご案内するというスペシャル企画させていただいてます。引き続き山本勉館長にお越しいただきました。お願いします。館長、鎌倉国宝館の後半半分に来ております、はい、現在コレクション展仏像入門飛び込め仏像ワンダーランドという展覧会を絶賛開催中でございます、はい、こちらはどういった展示なんでしょうか。この仏像入門っていうのはね、もう何年も前からこちらの学芸員さんがやってる企画で、毎年恒例の行事ですね、うん、前半が鎌倉の仏像の歴史なんですけども、はい、こちらは鎌倉の仏像の歴史と離れて仏像そのものを勉強してもらおうと、そういうコーナーですね。すごいですね、鎌倉国宝館って仏像のことをしっかり学べる建物なんですよね、はい、ではまずこちら早速参りましょう。こちら後ろにいらっしゃるのがお釈迦様ですね。苦行釈迦図、そして出産釈迦図と言いまして、まあ、お釈迦様仏教を始めた人ですね、うん、そうですね。だから本当は釈迦如来とまあ同じわけですけども、うん、中国それから日本の中世になるとこういう仏像の姿ではなくて、なんか本当に実在の人間のように釈迦を表した、うん、そういう絵画が流行るんですね、うん、それもちろん中国で最初流行って、それが日本にも入ってくる。これそういう絵画ですね、うん、みんな実際の本当にひげの伸びたおじさんでしょ。そうですね、ひげ、うん、も伸びてるし、なんか頭はちょっとハゲてるしみたいな、うんうん、まあ、だからこういう姿が、うん、仏像の姿に変わるわけだけども、うん、まあ、この時代になるとまたリアルに釈迦の姿を描いてると、うん、そういうわけですね。まあ、じゃあこういう人が仏教っていうものを始めるためにこうやって修行してたんだよっていうのが絵画で伝わってきますね、はいはい、すね、うん、ほら頭ボコって出てるのはこれ何なんですか。あれが日経って言って、はい、よく如来像でもって頭の小分がありますね、うん、あれがこの部分なんです。普通の仏像は特に日本ではこういうふうに仏像に表すのをちょっと敬遠して、うん、頭にもこう螺髪がある。その代わりにここに赤い玉をつけて、はい、あれこれは本来、肉のコブなんですよっていうふうに説明してるんですね。だからこちらの方がよりリアルな姿ですね。なるほど、肉のコブが知恵が詰まってできちゃったみたいなことですよね、うん、きっと。そう、それが真っ赤になってるんですね。はい、ということで、まあ、こうやってお釈迦様が始めた仏教の中にはいろんな仏像仏様がいらっしゃって、その中で4つのランクが分かれてるんですね。如来、菩薩、明王、天っていう4つの役割で、まあ、ヒエラルキーのようにねなっていて、役割がそれぞれ違うんで、ね、社長、副社長、次長、部長みたいな、うん、合ってます？よく分かんないけど、はい、うん、まあ、なので如来から順番に見ていきたいと思います、うん、こちらが阿弥陀如来様です。阿弥陀如来、まあ、そもそも如来というものってどういうものなんですか、うん、まあ、釈迦っていう、まあ、実際に生きていた人が悟りを開いて仏教を始めたんですね。その時に釈迦は釈迦如来になった、まあ、如来っていうのは悟りを開いた存在っていう意味なんですね。それで仏教がそういうふうに始まると、いろんな仏教のお話ができて、まあ、お話はみんなお経になるんですけども、その中で薬師如来とか、阿弥陀如来っていった如来がまあ考え出されていくんですね、うん、阿弥陀如来もその中の一人です。それでまあ西の方の遠い果てに、いわゆる極楽があって、その極楽にいるのが阿弥陀さんなんですね。この姿はお腹の前で両手組んでます、はい、これは西の遥か果ての極楽で修行をしている阿弥陀さんの姿なんですね。その阿弥陀さんはこの世で人が亡くなると迎えに来てくれる。迎えに来るときはまた別の格好をしてます。手のポーズとか姿勢が違うんですよ ね、うん、これが阿弥陀如来様、極楽浄土にいらっしゃる、ね、ですね、ということで、まあ、この方もいい顔されてますね、うん、阿弥陀如来の姿っていうのは日本ではこういう格好でこういう表現っていうのが、はい、まあ、平安時代の後半ぐらいに出来上がるんですね。この像は随分、まあ、割と新しい時代にできたもんでしょうけども、そういう平安時代後期の阿弥陀如来の姿をよく勉強して作ってますね。平等院報道の像なんかの姿に非常に似てると思います、
上長の、そうですね、上長用ですね、うん、確かにすごく優しくて平和の穏やかなね、それでいてお上品なお顔をされてますね、やっぱり阿弥陀如来に一番期待される姿なんでしょうね、姿表情、うん、癒されますね。それからこの展示はちょっと、はい、阿弥陀さんの説明だけではない工夫があるんですけど、うんうんうん、気がつきました。はい、台座が鏡張りになってるんです、はい、ちょっと後ろから回りましょうか、そうですね、じゃあぜひ、うん、いやすごい、いやこれ本当に博物館、しかも市が、うん、鎌倉市が運営している博物館でこんな大胆なことされる、まあないです。見てください、鏡が斜めにこう入っているので仏像の中身が見えるっていう、どういうことなんですかこれは、うん、これは寄せ木造りっていう構造で、はい、材木と材木を合わせて作っています、はい、その合わせた部分から内繰りっていって中をくり抜くんですね、はい、そのくり抜いてる様子がよく見えると思います。はー、仏像ってこうやって作ってるんだよっていうのを、うんうん、技術を学べる、真ん中でちょっと向こう側が明るく白く見えるところがあると思います、はい、これは頭の上から差している天井の明かりが見えるわけですね。なるほど、うん、じゃあ頭の上にちょっとだけ空間が空いてるということですね、はい、材木と材木の合わせ目が隙間ができちゃってるってことですね。だからこうまっすぐ横に、うん、それからだから真ん中の 黒い部分が頭の中ですよね、はいはいはい、周りにぐるっと一周輪のようになってますよね、はい、あれはね割り首っていってで、はい、材木を全部掘って出来上がった後中をくり抜いて、それでまたのみを入れて頭と体を離しちゃうんですね。何のために離すんですか。そうするとこういう細かいところがたくさん掘りやすいですよね、そういった仕事のために。なるほど、うん、じゃあここの中を見ることで当時仏像を作る人がどういう工夫をして掘ったかっていうのが、うん、その痕跡が見えるっていう、うんね、頭と体を離すとこう、お首をこう抱きかかえるようにして最後の仕上げができるんです。なるほど、うん、確かにこれほど大きいものだったら、うん、なかなかね近くで細かいとこ掘るって難しいですからね。だから僕たち仏像を勉強してる人っていうのは、はい、まあ、本当にお願いして、仏像を調べるときにはこういう座っているお像の場合にはこういうふうにひっくり返して、はい、中を見ることが大事な調査なんです。山本先生言いますもんね、像手を見ると全てが分かるみたいな名言がありますよね、はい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 、そう言ったかどうか分かんないけどだから像手を見るとその方のことをこう、うん、そうですね、うん、あ、お像を調べたなっていう感じ。あ、だからそういう研究者目線に我々もなることができるっていうのがね、これ仏像ワンダーランドの一番の見どころと言ってもいいかもしれない。僕らいつもねこの像のその像手っていうんだけど、この絵を描くんですよ、はい、自分で、はい、像手を描くと、あ、この像とつながったなと思う正面の顔とかじゃなくてそのお像の下の部分ね、うん、だからもう重要なところが詰まってるんですね、うん、だからね写真なんかない時も、うん、その自分が描いた像手を僕の先生なんかに見せて、こういう像でした、おいいねとか像手トークでそうそういいねってなるんですね、はい、なかなかね素人目にはお顔とか分かりやすいところですけど、うん、ここも見れるっていうのは、ね、確かに見るとよくその分かります、うん、そのここの線がとかいうのが。でもこの像の作者は本当に像の中の様子も平安時代の仏像をよく勉強しているなってのが分かります。なんか今今日大発見さらにあるかもしれないですねこの後まあまた勉強しています。はい、ありがとうございます。ということで如来の像でした、はい、続いては菩薩ですね、2番目の仏様です、はい、菩薩っていうのはその如来になるために勉強している人、修行している人を、まあ、人っていうか存在を言うんですね、うん、ですから元は釈迦の悟りを開く前、それが菩薩です。でもやはり如来と同じように仏教が始まっていくとどんどんいろんなストーリーができて、まあ、その中でいろんな菩薩が出てくるんですね、うん、この観音菩薩っていうのはその菩薩の代表格ですね、うん、なので悟りを開く前のお釈迦様の姿、そうです、まだ貴族王子として出家する前のお釈迦様の姿がモデルとなっているので、うんうん、冠をつけてたりとか、祝詞と飾りがねいっぱいついてますね、うんうん、悟りを開ききってはいないけども、その一歩手前ぐらいの尊い存在ですね、うん、はい、この像もそうだけど、おでこに白い玉がついています、はい、これは如来、要するに悟りを開いた時にそういう特徴が現れるんだけども、もう将来そうなりますよっていうことが、うん、菩薩の姿の中にも見えてるんですね、うん、菩薩も奥が深いですよねこう人々を救うために如来にはならないと言ってあえて菩薩にいるっていう菩薩もいらっしゃるし、うん、如来から菩薩に戻ってきた方もいるし、うんうん、まあ、それからこの観音菩薩っていうのはもともと阿弥陀如来になる
はずの菩薩として考え出されたんだけど、うん、ところがその観音がすごく人気が出たんですね、うん、それでまあいろんな姿の観音が考えられるようになった。いろいろいますね、うんうん、ということでもう一つ菩薩をご紹介します。さあ続いての菩薩は地蔵菩薩です。あえて菩薩にとどまり衆生、まあ、生きている我々を救うんだぞということで如来になるよりも菩薩でいることを誓った方ですね、うん、ということで見た目がねちょっと違いますよね、うん、結局その普通の菩薩とは違って人間のそばにいるっていうことをこの人間のお坊さんの姿で表してるんですね、うん、それで成仏できない人がいる苦しんでる世界をこう巡り巡って、まあ、慰めてくれる、だからこうお地蔵さんって呼ばれるような道端にいらっしゃるのも全部お地蔵菩薩なんですね、うん、本当は、うん、もうあの仏教の存続かどうか仏教の仏様かどうか分かんないけどもみんなお地蔵さんが好きだと、うん、そういう話になってるわけですよね、うん、先にお地蔵さんで知るみたいになりますよね。そうそうそう、みんなどのお地蔵さんもこういうふうに、ね、割と若い綺麗な顔で表されるんですね、うんうん、なんで若くて綺麗なんですかね、うん、やっぱりその人気者として民衆の中に人々の中に入っていくんでしょうね、うん、だから大雨で田植えができなかったらなんか若い男の人が現れて田植えしてくれた、翌朝お地蔵さんにお参り行ったらお地蔵さんが泥だらけ、あああれだったか、うん、もう本当に入り込んでますね生活に。そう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 いいな、若いイケメンが手伝ってくれるの羨ましいな、うん、動画の編集やってくれたとかないかな突然ねカメラを見たらお地蔵さんとでした、あなたはあの時のって言ってそうそうそうぐらいもう近い距離の方ですね、うん、はい、お地蔵菩薩という菩薩がいらっしゃいまして、続いては如来菩薩の次明王ですね。不動明王です。明王といえば不動明王が分かりますね、うん、まあ、代表ですね、はい、これは横にいらっしゃる大日如来像っていうあの如来なんですが、はい、まあ、菩薩の格好をしている、うん、これが密教 の、 あの曼荼羅の中心なんですね、うん、密教という仏教の中で一番大事な存在なんですが、こういう優しいお顔をしていては導けない人々がたくさんいると、うん、その時に大日如来はこういう怖い姿に姿を変えて、姿も怖いし後ろにはこう炎が現れているし、うん、こういう不動明に姿を変えて強引に人を導くんですね。それが不動明の考え方なんです。いやそれがねやっぱこの方が実動的によっしゃ救うぞって動いた姿がこう思うと、うん、この関係性も面白いですよね、うん、まるで見た目がね変わりますけど、着てる服とかはよく見ると同じような服を着てますね。さっきのお地蔵さんと一緒で、この不動明っていう方も、うん、まあ仏教を超えてみんなからお不動さんお不動さんと言って、うん、まあ、慕われるんですね、うんうん、そうですね。なんで如来菩薩明王殿ということで、うんうん、場所的には、まあ、明王3番目の役割ではありますけども、やっぱ如来の化身といいますかね、うん、そうですね、はい、ということでよりこっちに近づいてきている存在ですね、うんうん、いやこれ神武寺所蔵の方なんですけれども、うん、この後ろの光背がメラメラと燃えてくる、髪の毛がぐるぐるに回っているっていうのもね、うんうん、ちょっと時代は後になりますけども、あの鎌倉時代の、まあ、運慶とか人たちが不動明王の代表的な姿を作って、それがずっと後の時代、受け継がれていくんですね、うん、ですからあの初めに見た十二神将なんかもそうですけども、こういう動きのある怖い顔の像っていうのは、鎌倉時代の表現を後から名乗ってるものが多いですね。うん、やっぱ鎌倉時代に動きっていうのがどんどん発達したんですね。いや動いてます、燃えてます。そして如来菩薩明王天の最後4つ目、4つ目が天ですね。天ですね、うん、天部っていうものはそもそもどういったものなんですかね。もともと仏教以前からあったあのインドの宗教、その神として、まあ存在したものが仏教の中に取り入れられるんですね。で仏教を決して前の宗教を倒さないで自分のところに取り入れた、それで、まあ、仏教を守る役割を与えた、それが天なんですね。うん、なので守護神的な存在ですね。はいはい、そうですね。よく四天王っていう、まあ、東南西北東西南北を、まあ、守る四天王、まあ、それが天の代表ですね。これはその天の中から2体取り出して、まあ、2天と呼んでるもんです。ですから、まあ、みんなガードマンのように鎧をつけてると、はい、あそれで鎧がこの左右でも、まあ、左右対称ですから、まあ、もともと2体かもしれませんね。ですね、かっこいいですね。でこの方とりわけかっこいいのが伊達天さんです。ご紹介します。これは、まあ、天の中でもね変わりもんですけどもね、はい、変わりもんというと、まあ、伊達天走りといってこう早く走れるっていうんで有名なんですね。なあ聞きますね、うん、あの大河ドラマでもね、はい、あのマラソンをモチーフにした鎌倉の浄地寺というお寺さんの、伊達天さんなんですけども、そもそも伊達天さんっていうのがそれこそ
インドの宗教にいらっしゃった神を仏教に取り入れたもので、仏様の骨が盗まれたっていう事件があったんですね。そうそうそう、お釈迦様の骨をこうお参りする信仰があるにもかかわらず、その骨が盗まれたって時にこの伊達天の神様が走って取りに行ったということで、めちゃくちゃ足が速い。鎌倉時代のその禅宗のお寺で伊達天が非常にこう、大事にされるんですね、うん、台所にいたりしますよね。そうそうそう、ご飯を取ってきてくれるみたいなことですか、うん、ところによってはね、トイレにいる場合もあるんですね、うん、トイレットペーパーとか取ってきて、うん、急ぎで必要になるみたいな。だからそういう禅宗のお寺の生活の中でこう欠かせない、うん、割とお坊さんに近い存在なんでしょうね。まあ、それからこの像は鎌倉地方の仏像の特徴も示していて大変貴重なんです、はい、ズバリそれはどうでしょう、土門です ね、 そうですね。いやもう土門、本当に鎌倉でしかなかなか見ないですよね、うん、土門っていうのはどういったものですか。はい、鎧の模様が非常に立体的なんですね、はい、これは土門というのはビスケットのようにこう土を型にこう込めてペタッと貼っちゃうんですね、うん、そんなのもありなんですね、うん、だからそれまでの日本の仏像の感覚でいうとちょっとこうグロテスクなんだけども、うん、まあ、鎌倉時代はそういうのが好まれた、特にこの鎌倉地方で、うん、全然ね鎌倉以外の地域ではないんですよ、うん、鎌倉地域だけでこの土門が見られる。意外ですね、うん、ここのなんか地場産業みたいな、うん、そう、日本の中でその当時鎌倉時代以降どこよりも鎌倉がこう、うん、エキゾチックな世界を広げていたんでしょうね。あ、なるほど、大陸の、うん、風習っていうのを影響を受けに受けてたんでしょうね、うん、京都はまあ京都のずっともう平安時代以来の伝統があるから、うん、なかなかこういう姿は受けれなかったのかもしれない、うん、あ、じゃあちょっと伝統に対するこちらは最新式というか、うん、そうですね、流行りに乗るというか、うんうん、はあ、土門の表現ね、ぜひこれ見てほしいですね、生で。これ生で見ると多分ね驚くと思いますよ、こんなに立体的なんだって。この時は他の地域には見られない鎌倉の特徴としてこういう像を眺めてください、うん、いやーもう面白いですね、うん、ぜひご覧ください。ということで今如来菩薩明王天と仏様の階級ごとにご紹介しましたけども、まだまだいらっしゃるんですね、はい、というのも仏様ではなくお坊さんの姿をしたお像がありますのでご紹介します。行きましょう、はい。お坊さんの姿をしたお像です。こちらも個性的なお顔されてますね。これ室町時代のお像なんですね、はい、納入文書で年代がわかるんですけども、うん、室町時代も15世紀のものですね、うん、まあ、多分こういう表現の元になったのは鎌倉時代の非常にこうリアルな人間のお顔を表したお像だったんですけど、それがまあ何百年か経って室町時代になるとちょっとこういうまあ滑稽なような表面になってしまったんでしょうね、うん、国は商人像ですね、うん、お顔の個性を出そうとしてちょっとおかしくなっちゃった、はい、すみません、うん、いやね、目が大きいのもあるし、うん、こう頬骨がね、うん、出て、お坊さんの姿を彫刻にするっていうのって、うん、結構新しいというか、そうですね、古いのは例えば東照大寺の鑑真像とか、うん、あそこから始まるんですけども、うん、特に鎌倉時代のこの禅宗ですね、うん、禅宗は先生からの教えっていうのを非常に大事にするものだから、うん、その先生の姿を、まあ、絵に描いたり彫刻したりっていうのが割合流行するんですね、うん、それでお坊さんというのはどうしてもこういう衣を着ててみんな体は同じですよね、うん、だからお顔にすごく個性をはっきり表して、うん、その人って分かるようにする、それがこういうお坊さんの、まあ、肖像彫刻の面白いところですね。私好きなんですよね、肖像彫刻、うん、もうまさに今おっしゃったようにお顔の個性が面白くて、やっぱ願望からあこの人ってこういう性格だったのかなみたいな妄想をするのがすごく好きで、だからちょっとユーモラスな方だったんですかね。そうですね、それこそちょっとなんか司会者とかやってて、うん、, 笑ってる姿が印象的だったんですかね。この国和上人というのは次週の偉いお坊さんですね。92歳まで生きたらしいですよ。長生きですよね。まあ、時代のとしてはこの頃はもう能面とかね、うん、ああいったものが盛んになってくる時期で、うん、まあ、そういった本当にお顔に集中して他の特徴をね強調して表す、うん、そういう時代の表現になっていると思います。いやいや、ありがとうございます。もうね、国宝館今おっしゃったように肖像彫刻が多くて、もうお坊さんだったりとか、あとは武将ですね、うん、の姿、その武将を肖像彫刻にしたっていうのも鎌倉が最初なんですね。へえ、そうか、頼朝
以前にあんまり見ないですよね。そうですね、うん、すごいですね。じゃあ鎌倉結構パイオニア的な時代が始まってますね。だからあの鎌倉時代っていう時代がなければ現れなかったあの美術の表現もたくさんあると思います。その特徴的なものがたくさん揃ってるのがこの国宝館ですからね、いや面白かったです、ありがとうございます。さあということで鎌倉国宝館をぐるっと一周してきまして、ご案内ありがとうございます。館長、なんか短い時間で残念でしたね。本当にもっと喋れますからね、やっぱ本当数が多いのでピックアップしていかないとキリがないということで絞らせていただきましたけど、もう今お話しした以上倍以上、そうですね、4倍5倍ぐらいの、あの今日は国宝館の所蔵品を中心にお話ししましたけども、はい、あのいろんなお寺から国宝館に預かってます仏像を、そのたくさんの仏像があの拝めますの鎌倉っていう特別な仏像の世界を体験できますし、それからもちろんあの鎌倉でも京都でも奈良でも通用する、仏像の見方も勉強できますから、まあ、2度おいしいと思いますので、ぜひいらしてください、はい、お願いします。さらに仏像のことをもうちょっと詳しく知りたいなという方はぜひこちらおすすめの書書がございます。漢方仏像の秘密、山本勉著です。先生の著書ですね。ありがとうございます。ありがとうございます、はい、これが面白いんですよ。仏像の秘密ということで、その成り立ちだったりとか技術、あとは時代の特徴、いろんなことがつるっと学べる一冊になってまして、子ども向けの言葉で書いてあるのですごく読みやすかったです。面白かったです。ぜひお近くの書店か Amazon でお求めくださいませということで、私の地元の大好きな国宝館をご案内しました。どうもありがとうございました。こちらこそありがとうございます。ペコリ、はい、では皆さんまた鎌倉に遊びに来てください。待ってます。ナムー